しています。空を舞う灯籠や灯火をイメージした揺らめくような振りや切り返しで見せるさまざまな光の色がポイントだということです。学生チームらしい元気と笑顔、全体の美しさで皆さんを魅了しますとのことです。それではお願いします。高浜完璧会場にお集まりの皆々様、こんばんは。私たち早稲田大学よさこいチーム東京花火です。ただいまより本年度の演舞舞灯籠を踊らせていただきます。宙に漂う炎と夜を衣装の切り返しで表現しております。揺らめくような連鎖にもご注目ください。どうぞ皆様最後までお心拍子のほどよろしくお願いいたします。それでは参ります。この夏を駆け抜けたすべての若者へ、東京花火舞灯籠、今宵照らすは絢爛のごとく。静まる酔いの中、幾重に寄り添い揺らめく灯火、暁色に闇夜を焦がす東京花火参ります。よっほっはっはっ、それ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 、よっそれ。よさこいよさこい、おぼろに響く鈴の音かす紡ぐ明かりは花と散る、歩みし時に影さして頬に伝うはさよしぐれ。いつだって目には見えないものだから、大事なものはいつだってなくして初めて気づくから、今この時に全てをかけて心のままに舞い踊れ東京花火舞灯籠。はっさあよいやつだよーせいはっよっそれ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 、はっさあよいやつだよいやつだのさのさ、辛い時は励まされ寂しい時はそばにいる、当たり前に終わりが近づきここで逃げたらいかんちや。夏が終わり季節は巡る、誰の空は変わらず青、僕らが灯した夢花火がいずれ消える定めだろうか。よっはっせいはっそれそれよっそれよ、よっはっせいはっよーはっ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 よーよっそれよせいやせいはっ、さあ皆さんご一緒に。人の集まりさんしてよ祭り花火に例えると、地理でも集うは人前、一期一会の東京花火。一つの無な灯火宿り、一つ重なり炎は響く花咲く思い、同時に集えばここで踊れない感じや。溢れる無数の街好きに一人にも美味しい
よっつれよよっつれよっつれよっつれよ